仕事なの、仕事ですよ。仕事なんだけど、今日はね、夕方からなので、ちょっとのんびりします。じゃもじゃなんですけど、はい、ね、ドライヤーしなかったらこんなもんですよ。はい、本日もね、朝配信始めていきたいと思います。何しようね、朝配信ね。ガンダルすごかった。石川ね、全然天気悪くないんですよ。めちゃめちゃ天気よくて晴れですね。ちょっとゲームしながら配信しましょうね。じゃあもう嫌だ。ギフトありがとうございます。すごくない、このもじゃもじゃ度。なんか恥ずかしくなってくるんだけど恥ずかしくなってくるくらいもじゃもじゃなんですけど。はい、ありがとう。まあおしゃれだよね、こういうのもね。寝起きっていうね、ごめん結構マジで寝起き。いろんなマジで寝起きでございます。はよ、でも今日ね、なんかわかんないけどね、時間的にはたくさん寝たわけではないんだけどさ、すごいすっきりしてるような起きが。そう、すごくすっきりしております、私の寝起きが。うん、眠たいけどね、やっぱり。おはよう。おはよう。あ、リキリキリキ。よ。あら。は、なんだっけ。レーザーだっけ。私の推しギフト、今回の。ありがとう。嬉しいわ。嬉しいわって言い方よ。ギフトありがとうございます。イエーイ。あー、ハートレーザーありがとう。かわいい。8月のマンスリーギフトも出てたね。私ギフト見るの好きなんだよね。はよ、ラブレーザー、ラブレーザーか。だよ、みんな、ね、私のこと好きだもんね、ありがとうありがとう。
そうな、何しよう。なんか会えば動けない。なんかさ、あれなんだよね、寝ようとか思ってたけどさ、こういう時に限って寝れないんだよね。てか明日休みでしょ私。そうって考えるとちょっと気が楽だよね。のんびりできるわ。おはよう。いいな。ねえ、バイトだしね。来週ね忙しいんですよ。まあ、忙しいって言ってもまあお昼で終わる時も、お昼って夕方に終わる時もあるけど、毎日出勤です。お部屋の片付けをしたい。てか今日も部屋の片付けしたい。普通にマジで。ね、お部屋の片付けをしたいんだ私は。と言いつついつもしない平野ひかるであった。何回言ってきたことか。ね、バイトまでに片付けたいよね。ちょっとね、バイトまでの時間があったら全然片付けれるんですよ。余裕ですよ。余裕のよっちゃんなんですよ。ですけどね、私がね、そういうことね、いやいや、私の気分的にね済むかなっていう。ゆうたありがとう。最終的な問題、私の気持ち。そうよ、難関はそこだから。いかに私の気持ちが片付けしようってなるか。おはよう。やらねえな。やりたいんだけどね、めんどくさいなって気持ちばっかりあるよね。うん、めんどくさい。なんか本当になんかバイト先の人に何型だっけって、血液型なんだっけって言われて、私 O ですって言ったら、なんかまあなんか A っぽくも見えるけどねって言われて、そう、まあそうですね、なんか A 型寄りの O ですねって言ったら、そうだね、本当にそうだと思うよ、そういう風に見える。だからね、一回ちゃんとやり始めればやるんですよ。なんか細かくめんどくさいくらいに几帳面にやるんですよ。なんだけどそこまでがね、なんかちょっと雑というか、なんか出てきたりなーってなっちゃうね。お腹鳴った。
あ、ギフトありがとうございます。おはよう。足の踏み場がなくなるまでにわかと付き合うって、私足の踏み場なくなることは一生ないんで大丈夫ですよ。で、一生片付けなくなるじゃん。ありがとうございます。本当にでもマジで足の踏み場なくなることはないな。片付けしてて、片付けじゃない、散らかして。おはよう。おはよう。おはよう。朝ごはん何食べるんですか？私何食べようかな。はよー。スープカレーいいですね。寝癖がねちょっとすごくてですね。まず卵と牛乳、シンプル。缶コーヒーいいね。しっかりね食べれるとき食べなね。お腹すいたら食べな。結構いますよね、朝ごはん飲み物コーヒーっていいんですよねっていう人と。朝からしっかり食べたい。何でも入る。ステーキとかでも入る。はよう。塩分補給のタブレット大切、えらい。そう、塩分大切。朝からすき焼き大丈夫。はい、大丈夫です。私本当に全然大丈夫。焼肉もいけるよ。そのくらいね、マジで大丈夫。
菓子パン、なんだ菓子パンってなんだろうな。マジで全然いけるんだよね。ちょっと脂質少なめだとありがたいけど。バナナクリーム入ったソフトフランスパン、へえ、バナナクリームって初めて聞いた。ギフトありがとうございます。いいね、ソフトフランスって私好きよ。なんかさ、セブンにさ、これソフトフランスじゃないか、わかんないけど、ジェリパンって言ってたじゃん、宮崎名物の。あれめっちゃ好きだった。今売ってんのかな、わかんないけど。そう、ジェリパンがね、結構マジで好きで食べてました。ジャリパンって宮崎名物なの？と思ってたんだけど、分かんないけど、宮崎の人からしたら結構主流というかなのかなと思いながら食べてたんですけど、マジで好きだった、本当に美味しい。いいのか、そっか、いいね、いいな、あんなパン普通にもっと出てればいいのに、パン屋さんとかで。私絶対買うよ。ヒラノ絶対買いますよ。乳糖、あ、まあそうだよね、ジャリジャリしたもん。すげえ滑ってる滑ってる滑ってるね。そう、グラニュー糖がそうかかってんのがいいんだよ。そう、私ね、だからね、クッキーとかでさ、初めにさ、バターとお砂糖を混ぜたりも、お砂糖を混ぜて作ったりするんだけど、基本的に一般的なレシピそれが多いかな。私それ大好きなんだよね。まあバターと砂糖だからあんまりいいもんではないんだけど、そう、なんかまあ健康面で言うと、まあそのままで食べるのはあんまりなんだけど、ちょっと食べるよね。いや、お菓子作りした。超大作のケーキ作りたいな。
超大作のケーキって作れないよ私。タルトとかさ、飾りつけるセンスがないからあれなんだけどさ、お菓子作りしたいな。痛い？なんでやらあね。そう、ケーキね。チーズタルトとか前作ったな、でも。うん。美味しかった。レシピさえあればできる気がする。どんなの食べたい？販売しようか？っていうのは冗談です。販売できません。私の、ね、賞味期限とかを考えて販売ができね、できないんですね、まあ、クッキーくらいなら少し日持ちしそうだけど。食べてもらいたいよな、本当に。クール便で送って。賞味期限があるからやっぱり何、私はド素人なので、はい、作れないんですよね、難しくて。そう、やっぱり遅れはしないな。ね、なんかね、作ったの食べてもらえるようなシフトもあったらいいな。いやー、あよー、あ、やばいやばい、危ね。ね、おはよう。
相変わらず寝癖がすごい。画面見るたびに寝癖がすごく気になるよ。生まれた世界一番好きに君に見せたかった。空っぽの部屋そっと抜け出して走り始めてた。息弾ませて丘を登ると君が先について待っていたね。たくさんの初めて君と見つけた宝物だった。悲しさで溢れた時何も言わずにただそばにいてくれたね。今でも忘れないよ。おはよう。また会おうね。約束の逃げはしない。あの日のさよなら。今に深く空を泳いでく。何回だって間違いをしよう。大丈夫と笑い飛ばそうよ。何話そうかな。逆や。わかる？質問とか。わかる？
もう全然あれから大丈夫ですよ。あれからっていうか、なんかその1回だけだったんですよ、本当。昨日じゃ一昨日くらいかな。でその後はね、特に何もないんですよ。そう、今そのまま寝ちゃった、すまぬ。いいよ、全然大丈夫だよ。むしろありがとう、見に来てくれてね。私もお風呂入って髪の毛乾かさずに寝ました。有言実行です。こんな嫌な有言実行ないよね。おかげで髪の毛がもちゃもちゃです。本当になんか最近寝つきが素晴らしくいい。気づいたらもう寝てるよね、お布団入って。そう、いやそんなもんよ。じゃあまたね、これをね、何ヶ月も続ければね、慣れてくるかもしれないけど、私まだ始めて2ヶ月ちょっとなので、まだ体はね、慣れきっていないというか、そういう感じでございますかね。1時10分だった。あら、そうね、頑張ってるって言っていいのか分かんないけど、頑張ってるってことにしよう。意外となんかダラダラするときはダラダラしちゃうしな。ありがとうございます。来てるだけで頑張ってる、それでいいじゃないか。いやまあでも本当にそうよ、来てるだけで偉いんですね。こんな嫌なこととかね、もうしんどいことがたくさんある中で生きてるのが偉い。頑張って生きてるのが偉いよ、みんな。そう、生きてることを誇ったらいいと思います。頑張ってるんです、それだけで。メリハリあれば、メリハリあるんかな。メリハリないかも。で、仕事の時もしんどい時はしんどいじゃん。まあ、仕事はするよ、ちゃんと。でもそこでね、あの他の人に迷惑かけないから仕事はするけど。メリハリかどうかって言われると、メリハリでもない気がする。
れ様です。まあね、でもまああんまり人に迷惑かけすぎないようにね、なんとなく生きていこう。なんかね、頼るっていうことは全然いいんですよ。人様を頼るって、頼るだって、タオルじゃないよ、頼る頼るっていうのはいいんですよ。それはもう迷惑じゃない、それは迷惑じゃないから、まあ人も頼りつつ、そうのんびり生きて、ギフトありがとうございます。今日ね、ちょっと外お散歩してきたいな。暑いもんな。こちらこそいつもありがとう、みんなね。こんなね、つまんない配信でも見てくれてありがとう。楽しみ、そう言ってもらえると嬉しいわ。私はもうそれだけで配信してよかったって思えるよ。楽しみの一つ、ありがとう。みんな優しいね。私には気をつけてね。うん、ありがとう。気をつけます。気がした自然に腕が組めて冷えた空見上げた時に
君の腕にくるまれているだっけ、ずっとずっとそばにいて大好きな君を見つめてたい。Snowflakes 君のぬくもりは冬の贈り物、ほら雪だよ。はじめましてではないね。伝わるかな、必ず届いてく涙が流れる。君の名前何があっても必ず呼ぶから、君はギザギザハートの持ち主、触れるものは何でも傷つけ、世界のすべてを睨みつけて、その目は言うんだ、僕はここにいる。誰かが笑ってた、だから弾いたんだ、その境界線。それなら私がその手を引く、連れてくから、見えないならその手を強く握って、離さないで、君はもう一人じゃないんだって知ってほしいんだよ。夜配信ありますよ。一応ねするつもりではいるので、今のところやります。やがて巡り巡る季節に僕らは息をする。思い出になるその時までずっと忘れないで。一人ぼっち膝を抱えて見上げたんだあの日、
思ってたより晴れた空とあなたがそこにいた。見えてるものすべて胸に焼き付けたんだ。いつか来るさよならの時のためだけど、今は気づかぬふりをして僕は笑う。あなたと今悲しみ喜び心臓の鼓動を伝って動かすんだ。僕という命、思いや感情をかけねなしの愛をあなたがくれたから進むよ。見ててくれる。かゆい、蚊に刺された。そう、真夜中の雨が降り止めば僕はきっと遠く。心配しないで、同じ空の下に僕はいるよ。見えてるものすべて守ろうとするほどに、あなたは優しさで傷つくから、答えを探すたび失うんだ大事なもの。声ガラガラ。こぼれ落ちてく幾千の時を超え、いつかまた出会う。繋いで手の感触を思い出して、あの夜に僕らは明日を願った。叶わぬ願いだと分かっていたとしても。時に雲、時に風、形を変えながらあなたの元にほら僕は向かうよ。そして僕の声があなたに届くなら、なんてあなたは答えるのだろう。ありがとう、ごめんね、ひどいやつだ。バカだな、愛してる、泣いて笑うのは多分僕かも。聞こえる。あ、なんか泣ける。本当俺結構好きなんだ、俺。野良神っていうアニメの歌。そう、悲しみ喜び心臓の鼓動を伝って動かすんだ。僕という命、思いや感情をかけねなしの愛をあなたがくれたから、奇跡のような日々をいつでもここにいるよ。これね、実際あの聞いてほしい。なんかティアさんかな、読み方合ってるか分かんないけど、ティアさんのニルバナっていう歌なんだけど、この人の声とこの歌がねすごいマッチしてるから、そう、ちょっと切なくもなる。切ない、なんていうか、うん、なんかなんて言うんだろう、あ、間違えた。そう、ぜひ聞いてほしいです。はよ、しなびかない、流されないよ、今感じること、素直でいたいの。チェンジ、何度でも生まれ変わるよ、悲しみを抱きしめて走り出すよ。
空白の時、波は風に揺られて夢を映した。今でもずっと忘れられなくて、思い出の海で迷う。触れられないと知りながらも、偽りに触れたくなって、滲み読めない古い本のように涙がね邪魔をする。また今日も朝が顔を覗かせた。腕を伸ばしても何一つ掴めないままでいる青い世界の中、漂い続けてる僕は描かれた絵本のように幸せそうに笑うけれど、巻き戻せない時計が悲しみを刻み続けて、また歩けずにいるから、だからどうかほらここへ帰っておいで。夕日が眠り星降る夜、見上げて肩並べた。強く光って流れてく星の終わりな、声が出ない終わりなど知りたくない。指切りした日を今も覚えてる。守れなくなった約束が雫になって落ちる。青い世界はまた手のひらからこぼれてゆく。過ぎ去ってく季節たちが戻れないことを教える。離れ離れの道はいつか重なるのかな。おそろいの夢をそっと星の夜にぶら下げて歩き出そう。この青い世界の中、漂い続けてる僕は描かれた絵本のように幸せそうに笑うけれど、巻き戻せない。違った。離れ離れの道はいつか重なるのかな。恐
ぶら下げて歩き出そう。幸せに気づけたなら目を開いて明日へと踏み出せるよ。おはよう。朝だからなかなか声が出ないですね。喉がサガサだ。初見さんありがとうございます。ねえ、きっとみんな仕事行く準備とかもしてるだろうから、なんかね、そんな上手ではない声ガサガサの歌だったんですけど、聞いてね頑張ろうと思ってくれたら嬉しいなと思います。はい、仕事行ってらっしゃい。16で君と会い、100年の恋をしたね。ひらひらと舞い落ちる桜の花びらの下で、会いたくて駆け抜けた日の当たる急な坂道や。いかが今歌ってた歌は青いエイルさんの青の世界ですね。公園の隅、二人の影は今も変わらぬまま、君と僕と桜日和、風に揺れて舞い戻る、まるで長い夢から覚めたように見上げた先は桃色の空。いや、倒れちゃった。はや。よっしゃ。夜空に描いた今日ね、15分になったらランキング行くね。
だね。今日からスパイシーベーコンポテトパイ発売ですが食します。待って、私それ初耳なんだけど絶対食べる言い方がちょっと腹立つよね、ごめんちょっとどうしても抑えきれなかったこの食べたい欲が。食べたい、食します。ちょっと今日は食せないかもしれないけど食そうと思います。したいです。ベーコンポテトパイ大好きなんだもん。スパイシーっていうのがちょっとどんな感じかなっていうの気になるけど、ハバネロ入ってうま辛らしいです。ハバネロ入ってんのか、ちょっと食べてみよう。気になる気になる。ありがとう教えてくれて。私気づかないとこだったわ、言われなかったら。なんかマックの新作とか、なんかミスドの新作とか楽しいよね。そういうの見るの大好き。お菓子の新作しね、新作とかね。ベーコンポテトパイイコールヒカさんと認識しております。正解です大正解です。絶対食べます。一回は絶対食べるから、ベーコンポテトパイ出ると大好き。なんか昔はさ、なんか普通にレギュラーだったっていうのをマミーに聞いたんだよね。いいなぁ、レギュラーだったら、ま、私毎回買うな。マック行くたび買うな、ポテトと一緒にそっちもどっちもね、ポテトなんだけど、どっちも買うな。15分になったらランキングいきます。あとだから25分くらい。ちょっとお尻痛い。なくなった、腹減りだ。マミーがね、ご飯炊いてくれてるから、何食べよっかな。何やるかな。あ、お魚あるんだった。お魚、昨日の夜ご飯私が食べ損ねた、食べ損ねたっていうか食べれなかった。魚食べよう。キーマカレーなくなったのかな。キーマカレーも食べたいな。にゃーん、うわ、なんかいろいろ渋滞してる渋滞してる渋滞してるよ渋滞してるよ。渋滞渋滞、敵多い敵多い敵多い、渋滞渋滞、やばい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 、あー死んだ。
はし間に合わなかった。今の回復無駄になった。ショッキング。強いわけじゃないんだけどさ、たくさん来られると困るんだよね。どこだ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 。カルナ頑張って。リフトありがとうございます。いやー、勇者かっこいいよ。はや。よっしゃ。オッケー。リフトありがとうございます。ゴールデンマイ。待ってください。ありがとうございます。タイム入っちゃった。森のガサガサになった。中に昔から住んでる。あ、死ぬな、これは死ぬな。ですよね、ですよね、うん、分かってた。ここに、ここから落ちた時点で死ぬことは分かっていたんだ。どこだ、ここ一番初めじゃないか。わ、ラウンドマークは何もな。ランドマーク。お腹すいた、お腹すいた、お腹すいたよ。
またね。お腹すいた。お腹すいた。はよ、初見さんありがとうございます。初見さんじゃない、もしかしてピョンズってことは違う気する。初見さんですか、本当に。なんか初見さんじゃない気がするんですけど、私の気持ち的に。はやー、ちょっとね、プラめんどくさいので逃げよ。みんなもう仕事始まってる時間かな、早い人は。9時？待ってる人いるか、やっぱり。8時で仕事始まるってなかなか早い気もするけど。うん、会社着いた。お疲れ様。二度寝しすぎた。起きて、ちゃんと起きて。三度寝ダメだよ、しちゃ。わかる、二度寝ってしちゃうよね。なんかさ、時間に余裕あるとさ、ちょっと今の時間寝れるんじゃないみたいなさ、でね、やらかすよね。ギフトありがとうございます。あー、ダメだ、やっぱりこの人来るな。まあいっか、仕方ない。ネブラさん、ネブラさん、お相手いたしましょう。いや、早い早い、かるなかるなかるな。ルーム初訪問です。あれじゃない、あのさ、ひかのさ、あの AKB の時の来てない、気のせいかな。フリーに変わったので、そう、わかんない、違ったらごめん。勝手にピョンズさんに親近感湧いてるだけかもしれない。も来てくれてたよね。挨拶した気がする。あー、危ない。
チームメイトの子は結構ルームお邪魔しました。だよね、やっぱりそうだよね。そうだよ、だからだよ。よかったよかった、勘違いじゃなくて。おはよう。これ何時までするの？15分までするよ。15分になったらね、ランキング読んでそのまま終わります。はい、かな。サルピョン配信で去年の武道館、ヒカルンと一緒にいたと。そうね、ずっと一緒にいたんじゃないかな。え、そんなことないかな。いや、結構マジで一緒にいた。うん、本当に。てか私がくっついてた。ごめんね、ピョンさん。ちょっとめんどくさくなかったかな。私がくっついて回ってた。ご飯も行ったし。私ピョンさんのこと大好きだもん。くっつきたくなるんだよって言っといて。言っといて、ピョンさんのこと大好きだもんって言っといて。マジピョンさんとご飯行きたいし、旅行行きたい。ピョンさん、ご予定いつ空いておりますでしょうか。9月いかがでしょうか。マジで行きたいんですけど、ピョンさんが言ってたところ行こうね。絶対行こうね。予定空けてね、お願い。武道館、あ、武道館、あ、武道館も一緒にいたわ。うん、てかなんかピョンさんとはもう結構一緒にいます。そう、公園とかにしても何にしてもご飯も行くし。武道館の時ご飯行ったっけ。行った気が待って、行ってないかも。武道館の時はすごいラストコンの時だと勘違いしてた、あのチームメイトの。でもピョンさんとはね、結構定期的にご飯行ったりしますから。はい、ピョンさんね、ちゃんと栄養バランス考えていっぱい食べて元気に過ごすんだよ。急にママみたいな。そんな、会いたい、本当に会いたい。
は今来ました、ありがとう。でもあと5分で終わるので、あと5分楽しんでいってください。大丈夫だよ、見上げればもう大丈夫、ほら七色の橋、やっと同じ空の下で笑えるね。ありがとうございます、プレゼントのことちょっと、あ、はい、ありがとうございます、読んどきます。あ、やばいやばいやばい、ピンチ。まだ配信してるよ、もう終わるけど、そう、もうちょっとで終わるけど、インスタの DM した？あ、なんか来てるわ、ありがとう。全然大丈夫ですよ、届いてないかと思った、リクエスト。たまになんかちょっと反応遅い時があって、そうっていうのもある。ありがとう。今日明日あたりには届くと思うんで、ありがとう、楽しみ。
よし、セーブをとりあえずしまして、リクエスト、フフフ、 X ガール、何でもいいよ何でもいいよ、見てるかな、今ちょうどリクエストの見てたんで、15分ありがとう。ということでね、ギフトいきま、間違えたランキングいきますね。13位ゆうぼうさん、12位さくらの友達さん、11位ひかるさん、10位ランタンさん、9位ゆうこさん、8位ところてんさん、7位ともゆきさん、6位アトムさん、5位アイスカフェさん、4位かぼちゃん、3位けんけんけんさん、2位鉄道のエイトさん、1位ゆうたさんです。ありがとうございます。ギフトいきます。鉄道のエイトさん、そそさん、ゆうぼうさん、かぼちゃん、アイスカフェさん、桜のお友達さん、さとちゃん、ゆうたさん、鉄道ナイトさん、けんけんけんさんです。ありがとうございます。いて、はい、ありがとうございます。ということでね、本日の朝配信はこれで終わりたいと思います。そうだな、夜配信もまあしようかなとは思ってるので、お時間ありましたら、まあ、今日はちょっと遅くなりそうなんですけど、また昨日みたいに、昨日以上に遅くなるかも、また11時とかになるかもしれないんですけど、まあ、もしお時間ありましたら見に来てくださいませ、お願いいたします。はい、ということでね、本日もね頑張っていきましょう。で、熱中症に気をつけて、体調に気をつけて頑張ろう。ということで、本日も朝早くから見に来てくださってありがとうございました。またねー。みんなお仕事、部活、行ってらっしゃい。ありがとう。行ってきます。